サバの棒寿司が主ですね。あとは炙り、これからお昆布で巻いてる棒寿司、これからマス、これから鴨の燻製の棒寿司とかいろいろあります。手間は結構かかるんですよね。だから酢につけて、あとは塩して酢につけて、あとはピンセットで取って中骨を、これからいろいろそういう支度がね3日ぐらいかかるんです。一つの商品作るにね。はい、味はもう自然に徹したうちはもう何も使ってないですので、それから生まれ出す美味しさっていうのがね、やっぱりうちのあれやね、特徴やね。はい、自然そのままの味をうまくお客さんに合体してもらえるのが最高やね。